はい、どうも皆さん、こんにちは、ツンツンです。今日はですね、ラジオ動画やっていきたいと思います。いただいた質問にですね、今日もお答えしていきたいと思います。質問いただいたのヒロロンさんからです。1番にツンツンさんに投票しました。ありがとうございます。まずは楽しんでですね、世界一を取ってください。尊敬してます。ありがとうございます。頑張ってきます。質問です。巡る戦いと二刀流を構えた6部首を突破するための札やプレイングを教えてほしいです。はい、6部首、まあここね、やっぱり今この生物が出てきてからめちゃくちゃ強いよね。これと二刀流、この2枚を構えた6部首っていうのをどう突破していくかっていうところをですね、話していきたいと思います。まずなんですけれども、相手先行時に、生物とじゃあ二刀流、これ2枚構えるっていう風になった時って、支援まで作ってるパターンと支援まで作れてないパターン、まず支援まで作ってるパターンっていうのは手札ゼロになってることがほとんどだと思います。で、風魔とキザンですと、あとは風魔と深淵とかで、支援作るじゃないですか。でその後に、2枚で作りますよね。で生物と二刀流で合計4枚使ってるから、4枚作った、あ、もう人掛けの布陣っていう感じですよね。それに対してどうするかっていうところに関して、話していきたいと思います。まあ、まず前提として、支援まで作られてないのであれば、まあ、小伝いとかいろいろ手はあると思うんだけど、支援まで作られたっていう前提でもし話すんであればよ。話すんであれば、生物二刀流だったら、相手反動ないじゃないですか。だから、何が言いたいかっていうと、次、そこ二刀流食らったとしても、ワンキル取れない可能性が、まあまああるっていうのをですね、覚えていただきたいと思います。ワンキル取るためには、まあ、基本的にはこのキザンかエニシか支援あたり引かないためなんだけど、基本的にはこのね、星4以上が、だいたい7とか8とか、多くて8とかかなしか入ってないんですよ。まあ、だいたい7ぐらいやと思ってもらったらいいんじゃないかなと思います。で、この7を引ける確率がどんなもんかなんやけど、実際支援作ってるから、実は6なんよね。で、デッキ枚数16枚。で、うち6枚だとすると、引ける確率って 40% ないんですよ。って考えると、割と結構二刀流食らっても大丈夫感はあるっす。支援生物二刀流、そこまでいっちゃうと逆にあんまり、次ワンキル取りづらいっていうところは、まあ、ネックかなとは思います。で、それがまあ結束絡んでたら、結束風魔キザンで出すじゃないですか。で風魔キザン段階2ドローしたら、風魔キザン出ながらハンドが、3枚なんよね。でそこで支援作ってってなっても、支援作ってってなったらちょっと話が違うんやけれども、1枚ハンド多く増えてるからちょっと話変わってくるんやけどね。まあ、ただもし結束絡んでないんだったら、次ワンキル取るの難しいっていう風なっていうのは情報として、覚えておいていた方がいいとは思います。そうすることによって、あえて二刀流を踏みに行こうっていう風なプレイングとかも出てくると思います。でもっと言うと、じゃあ各テーマごとによって話していきたいと思うんやけど、例えばまずデスペラード入ってるし、サイバーダークネオスだとすると、サイバーダークとかをセットして、で手札誘発でパンって出させてからの、デスペラード出すとか、まあそういうのもあるし、ボールがあったらね、あえて二刀流踏みに行ってもいいと思います。サイバーダークカノンシュッてやって、サイバーダークシュッて装着して2体いる状態でそのままダイレクトアタックしに行く、まあ、もしくはそのまま殴りに、まあダイレクトアタックかな、一番丸いのは。でダイレクトアタックしに行くと、それ、まあ相手からしたら嫌だから二刀流で結構飛ばしてきたりするんですよ。でもそこクリボールハンドにいるんだったら、次トップがモンスターやったとしても守れるから、あえて二刀流踏んどくとかね。じゃあそうするとよ、相手後ろ生物だけでしょ。でその後に、例えば助けるトンとか落としながらこう攻めていたりとかすると、割と結構いけたりとかはします。そんな感じかなと思います。で基本的にはまあサイバーダークネオスとか、あとサザンクセットとかもね、あると思うし、うん、そういうので結構割と短期で攻めることは多いと思います。そうすることによって、守れるという感じかなと思います。で次、聖眼ですね。聖眼だったら太鼓か雷光セット、初光だったら自爆特攻もありじゃないかなと。14でパーンって特攻しに行くのもまあありちゃうかなと思います。でボール握ってるんだったらコスモとか展開していって一気にバーンって行ってもいいと思います。そうすると相手そこで二刀流使わざるを得ないです。で、次クリボールで耐えてからのもう一回展開に対して相手結構自利品になると思うから、まあそういう風にね、うん、手札誘発、まあつまりはクリボールが強いって感じですね。でトラミッドは先行でそれされると割と無理っていう練りって感じかな。まあ無理、結構無理な感じだと思います。で古代も割と厳しくて、ギャラさえ2発二刀流にぶち込めれればいいんだけれども、他結構きついっすね。まあ、クリボールがあればってところですけれども、トラミッドとかはクリボールな入らないテーマだと思うけど、もし古代で、6部がほんまに嫌なやったらクリボール入れてもいいと思います。
あと窓ですね。窓は最後まで突っ込むのがまあ一番悪いかなと思います。次トップエニシとかだったらまあそれは最悪なんやけれども、そうじゃない限り、基本的には最後まで突っ込むと。で余裕があるんだったらゲーテで、パーンって打てば、要は生物は最後まで向こうって言って無駄無駄無駄ってやって、で、ゲーテでパーンってもう一枚あの残った二刀流飛ばすとかもできればまあいいんじゃないかなと思いますという感じかな。であとメタファイズ、メタファイズは根性だから割と結構耐えれるっちゃ耐えれるんだけど、生物がやっぱり嫌なんよ。だから割とねネフティスとか出す時とかでも横出しとかで生物踏んでも直撃しないような感じにしたりとか、まあダイタロスとかもそうですよね。だからライフがやばいなーやばいなやばいなーって感じだったら、そういうのを結構横出しで出すこともあります。そんな感じです。あとレッスラは AD チェンジャーで横にしてからガーチカつけたりとか、まあそういうのかなとは思います。レッスラはね、あの支援じゃなかったらめちゃくちゃあのいろいろできます。はい支援だったらちょっとしんどい時もあります。そんな感じだと思います。という感じでいかがでしょうか。それが、二刀流と生物を崩していく方法かなと思います。はい、ではそんな感じなんが、まあ今回のあれなんだけれども、やっぱり6部種に強いのはクリボールだったりモンスター効果だったりっていうのはまあ変わらずかなと。やっぱ魔法トラップはね無効にできるけれども、モンスター効果は無効にできない、そこが6部種の弱点かなと思います。でステータスも25って別に特別高いわけじゃないし、大型テーマとかは嫌じゃなんじゃないかなと思います。ネオスの26だって抜かれちゃうしね、その辺はあるとは思います。はい、ではここから先なんですけれども、もう少し別の質問も見ていきたいと思います。まずニョスくんさん、お便りいただいて、お便りっていうか、まあ、コメントいただいてありがとうございます。メタファイズ使いとして応援してます。メタファイズ継続ですか。これねめちゃくちゃ継続したいんやけれども、メタファイズが生物がやっぱちょっと嫌なんよね。まあそれが6部種なんやけど、6部種嫌でしょ。あとサイバーダークの要素、まあサイバーダークの部分が結構嫌なんよ。あいつ特殊召喚じゃないし、戦闘破壊ってなったら結構嫌やしっていうところで、ちょっとそこが嫌なところかなっていうのが一つあるんですよね。だからまあ6部種ちょっと生物が嫌で、そこ、うん、サイバーダークネオスは嫌で、あとあいつが嫌だ、サイマジ、サイマジが嫌っていう風になると、まあ正眼に対しては結構割と有利取れるんやけれども、そうじゃなかったらちょっと嫌やったりとかするから、まあメタファイズは悩みどころかな。世界大会で持っていくんかって言ったら持っていくのは勇気がいるっていう感じかなと思ってます。そんな感じです。次アチボーンさんですね。ありがとうございますコメントラ行苦手なんですよね僕。もちろんツンツーさんとマツさんに投票しました。あ、マツさん、そうですね、マツさんもね、あの一緒のチームでやってるんで、ぜひとも彼にも、応援していただきたいと思います。めちゃくちゃどうでもいいんですけど、去年はね、マツさんかなりサポートを、あの世界大会してくれて、僕の大会フォローしてくれたんで、今年はねマツさん出てくれてめちゃくちゃ嬉しいです。まあそれはちょっとツイッターとかでも書いたとは思うんだけれども、本当にね、俺は松さんが出てくれたのがめちゃくちゃ嬉しいですね。できるのであれば2人で決勝したいかなとは思ってます。まあそんな感じです。まあでも他にもね、日本人も強い人もいるし、世界でも強い人いるから、2人で決勝になるかって言ったらちょっと怪しいかもしれないんだけれども、やっぱり同じチームで、出ている2人なので、まあ2人で勝ちたいなという気持ちはあります。ちょっと脱線しちゃいました。では本戦ではですね、何デッキが主にぶつかり合いそうでしょうか。前回みたいに主要キャラクターのカードを入れるみたいな指定はありますか。あと補足ですが、質問を取り上げていただけるなら名前も言ってほしいです。何々さんからの質問ですみたいに早速ね、採用させていただきました。まあ、今回ね、あの運営からもうレギュレーション公表されたかな。本戦ルール書いてますね、ここに。こんな感じで書いてますね。2ブロックに分かれて総当たり、2日目は総当たりの上位8名による、8名なんだね今回、前回4名だったけど今回8名っていうね、なかなか上がりやすいんじゃないかなと思います。でデッキは5つ、すべて異なるレジェンドスキルを使用、まあスキルかぶりダメってことですね。同盟カードはすべてのデッキで3枚までしか使用できないっていう、まあ狡猾とかはリミになんで、2枚までしか使用できないと。さらに2つのデッキはレジェンドデッキで、行うっていう風な感じになっております。なんで去年と全く同じですね、で、いう感じになっております。そんな感じです。なんで、主要キャラクターのカード入れるみたいなね、指定はありますよ。で、それはまだ公表されてないと思うので、控えさせていただきますが、まあ、早速ね、結構練っていってる最中です。なかなか難しいんだけどね、結構。何デッキが主にぶつかり合いそうでしょうか。何、不純物入れるって考えたときに、これ一般論よ、一般論。本戦のあれを何か言うってわけじゃないけど、あくまで一般論として考えて、不純物が多いデッキ、入れると回りづらいデッキっていうのはレジェンドデッキじゃ使いにくいんちゃうかなと思ってるよ。じゃあその不純物って何かっていうと、例えば入れづらいデッキって6部衆とかさ、
うん、入れづらいよね確実に。ああいうところとかはメインのこのスタンダードデッキの方に来るんちゃうかなと思ってるよ。でパワー的にもまあ6部集は割と多いんじゃないかなと思ってるから、6部集ミラーとかっていうのは多いんじゃないかなと思ってます。あとは何のデッキを入れるかですよね、みんなが。6部集対6部集とかは多く見られるんじゃないかなと思ってます。まあ、去年のクーガみたいな感じで、クーガ対クーガがあったみたいなね。そんな感じなんじゃないかなとは思ってます。まあ、あとはね、でもパワー高いデッキが結構多いから、何デッキできても不思議じゃないと思います。正直ね、読めないんですよ、みんなが何考えてるか。で、まあ、大体こんな感じかな、環境はって思って、もう考えるじゃないですか。で、とある代表の人とかと、ちょっとこんな感じで思ってるけど、って。いや、こうなるよね、これ、やんねやんね、みたいな。あ、みんな考えてること一緒だねみたいな、そんな感じなんですよね。で海外の人とのコミュニケーションができる、まあその同じグルとかもあるんだけど、ディスコードのグルとかに今回の参加者と結構一緒に入ってるんだけど、別にそこでもなんかね、今回結構みんな静かないよね。去年は割とあの来たみたいな、どんな感じのホテルとか、あんなに来たみたいな、はいブローみたいなあるんだけど、今回ねみんな静かないよねなんか個別に調整してる感あって情報があんま透けてこないわ。ただまあこの人はこのデッキ得意とかってあるから、まあこの人はこれ使うんやろな、これは使うんやろなみたいなの大体は分かってます。まあその辺で、あとはその人たちの気持ちになって考えていこうかなと思ってるけれども、まあまだ決まってないですよ。何個か候補あるけど、最終的には若干エアップとかも入りながらやっていくんちゃうかな。まあなんせね、YouTube だけやったらいいやけど、仕事あるから仕事しながら考えるってなったらやっぱ時間足りないから若干エアップ入ると思います。まあそれはしょうがないかなっていうところではあります。そんな感じです。まあだからこそね、今動画ちょっと取りやめてるんやけどまあなんとなく察してもらえればいいと思います。ほんまはね、なんか面白いデッキ、新しいギミックとか使ってやってったいんだけど、マジでその時間なくて、こんな感じの動画とか、あと相性考察とか、そういうプレイング解説とか、そういうの多くなると思います。で若干それが求められてんちゃうかなって自分自身に思ってるから、まあ正直その路線でもいいんちゃうかなと思ってるよ。だから例えばあのネタデッキとかファンデッキとかっていう含めて、ライトユーザーさんの方が見やすいのは正直リュウさんのチャンネルだと思うよ。でまあそれは、うん、もう自覚してるよ自覚してる。だから俺にしかできないことってじゃあ何なんかなって言ったら、そういうプレイング考察とかもそうだし、まあおいおいいずれは有名プレイヤーの人とかと一緒にまあ対戦する動画とかをデッキ紹介がてらやりたいなと思ってますよ。まあそんな感じの新しい企画とかもいろいろ考えてるんだけど、まあそれが今後のチャンネルの方向性かなと思ってます。まあ、ただあのネタデッキとかファンデッキとかを多くしすぎるのはうちのなんていうんだろう、視聴者さんが望んでることじゃないかなっていうのは理解してるつもりなんで、まあそうじゃないかなと思ってるんで、まあこんな感じの動画とかの方がむしろいいんちゃうかなって、再生数伸びるか伸びないかって言ったら怪しいんだけど、まあそこはねなんかいろいろ試行錯誤しながら伸ばそうかなと思ってるけど、はい何の話っていうねまあそんな感じです。はい、以上です。では、今回動画は以上になります。また生放送とかもするんで、ぜひとも来てください。皆さん、ありがとうございました。